したいと思います。それではスタジオにお返しします。私は改めて放送されるんですね、はい、それはまた試合します。本当に可愛らしい子どもたちの絵が描かれていましたね。そして会場ではあったかい豚汁が振る舞われているということです。で、豆まきは地元の生放送中には間に合わないということなんですが、5時半から節分祭始まります。お近くの方はぜひ立ち寄ってみてください。そして豆まきの様子5日の金曜日にお伝えしますので、こちらもお楽しみに。以上、節分祭直前の様子中継でお伝えしました。コマーシャルの後はお出かけナビです。かもしれないし、じゃないかもしれないし、少なくとも俺のこのビデオカメラでバッチリ収めたから。いや、コウスケでどうやしすぎだからそうか、結局じゃあ映ったのは鈴木さんとコウスケ君だけか。最近、突然事業者が自宅を訪れ、ケーブルテレビ